はい、どうも、フリッチです。今回もキングダムズ&キャッスルズやっていきます。さあ、前回防衛機能にね、専念して実況を撮って、まるっと城壁で囲んだというところですね。で、そうだね、今回襲撃があると思うので、それまでに、そうだね、どこから来てもいいように、一応兵力も蓄えておこう。今、何もしない人が118人いるので、ソルジャーを10人くらい作ろう。で、それを入れてみようかな。で、同時にだね、壁もちょっと高くしようか。タワーを置く部分だけちょっと上げとけばいいですかね。ここが一番低いので、ちょっと全体的に上げたいところだね。マジか。早いな。いやいやいや、違うでしょ。お、いいね。一番硬いというか、無駄にごってるところだからね、そっちの方面は。バリスタ置いとこうかな。バリスタこの辺に置いとこうかな。まだ置けないですけどね。さあ、どうやって来るんだろう。今回あのゴリラいないな。巨人がいないですね。は？ドラゴン連れてきたな。くそ。そう、ここがまずいんよね。そう。こっから上陸されちゃうんだよ。おい。は？違う。ドゥンじゃないだろ、別に。やりやがったな、あいつら。橋壊されましたね。じゃあ、あそこも壁置きましょう。人さらわれてるが。さあ、上陸されて、どうやって入るんだ、こいつら。どうやって入る気だ。今入ったやつらは、もう死にます、あと一人ですね。なんでこっち、あ、海から渡ってくんのか。何お前ら、船いらないんじゃないじゃん。海の外から歩いてきたらいいじゃないか。海の中歩いてますよ、今。なんか壊れたかな。わかんないな。見た感じ橋がぶっ壊されたぐらいかな。巨人がいないのが救いだね。さっと消火できるかな。できた。あ、なんかめっちゃ米落ちてるじゃん。ちょっと待って、まずは橋を作ろう。よし、じゃあとりあえずピアですね、これを置いて壁を高くしよう。さあ、いつら橋あえてぶっ壊し入ってくるんだね。ちょっと野蛮ですね。さあ、そういえば人は雇ったと思うので7人か。あれ、あー、鉄がないか。鉄がないようだね。鉄が運んでないだけかな。鉄、これは、あ、あるか。さあ、この8人を入れたいんですが、ないとこっちまで連れてこないといけないんだね。オッケーオッケー、じゃあ持っていこう。あ、いや、減ったな。多分行ったのかな。さ、なかなか高い防御力で、なんとかね、追い返しましたね、今のは。巨人がいなかったからね、面白かったけど。次は多分本腰入れてくると思うので、それまでに、もうちょっと防御のやつ置いとこう。ドラゴン、あ、でかい方だね。さあ、すごいすごい。
これはちょっとバイキング戦でも安心かな。バリスタ、ドゥーン。もう死ぬでしょ。硬くない?あ、死んだか。よし。海の上で。あいつ相当質量軽いんですかね。やっぱバリスタの威力っていうのにも頼りたいな。こうかな。バリスタ各ね、このアロータワーの中間に一個ずつあるような感じにしとこうか。ここはいいかな。ここはちょうど置いてあるしね。ただもうちょっと上に上げようかな。お金ってこれ大丈夫なの?めちゃくちゃ減ってますね。内訳見ましょう。185は税金で得ている。166、ソルジャーで使っている。マイナスじゃんこれ。ちょっと人口増やそうか。じゃあ、お、よし来たね。なるほど。なるほどね。かもなく不可もない方から来たな。ちょっと、今からバリスタ1個くらい増やせないでしょうかね。1個くらいなら、まあ、いつも買っておいて無理なんだけど、無理というかできてないけど、今回やめとこう。どう?ゴリラいないですね。ん?いないね。帰って、ん?どうした?ん?どうした?遭難してるな。入ってきた。お、帰ってった。お、はい、お、はい、はい、お、バイキングどもが帰っていったのか。帰っていったね。帰っていったな。よしよしよし。合計マイナスか。ソルジャーのお金が高すぎるね。ちょっと人口を増やそう。と言っても結構空きあるんだけどね、お金の部分。お金じゃない、その人の空きの部分ね。人口どこで増やそうかな。この辺の木伐採して、とりあえず家置こう。このままだとお金がいずれなくなるね。とりあえずここだね。あ、そこはまずいか。確か幸福度が下がるから井戸でも置いとこうかな。でも井戸真横にあるしな。なんか使わないのはもったいないよね。道置くのにはちょっと道の間隔も狭いし、いいか、ほっとこう。ちょっと幸福度が低いのが気になる。これは伝染病で死んだっていうことでマイナス2か。こっちにも病院置こうかな。ただ病院がですね、12使ってるんだよね、このお金を。1個10人使ってるから、さらに増やすっていうのはちょっときついかな。いやでもいい感じの出来だね。ちょっと近づけていこう。さあこの城から始まったね、キングダムズ&キャッスルズ。この無駄なゲートといい、この無駄なゲートいらないか。だいぶ広がったな。ここまで来たね。ついにというか、城門を増やそうかな。城壁を一旦削ってそこに門をつければ、そこから外にも出られるし。まあ取り急ぎは税だね。お金が今緩やかに減っていっているので、そこが上がるようになんとか調整していかないと。
さあ税が235まで上がってきてます。マイナスは7だね。あともう一息ってところかな。ただ見てください、この暇な人180人いるんですよね。やばいですよね、180人何もしてないから。どうしような、何か食を提供しないとな。畑今どこに置いても人手は足りてるから働いてくれるのは分かるんだけど、土地がないね。この辺でいいですかね。ちょっとやってもらいましょうか。食料もだいぶね、底をつきつつあるのでさっさとやりたいところだが、これはもう外に出ないと畑置けないかな。領土外はちょっとあるけど、今置けるのは中もないですね。探しても全然ない。ちょっと木とか切るしかないかな。こちらが木を切ってるか。木は結構余ってるのでいいか。あ、そこじゃあちょっとやりますか。あそこじゃない。ここの家ちょっとごめんね。けどお隣さんがいないとかでハピネス下がりますよね。あれでもいいんですかね。あ、家がないか。家がないとかあるんですか。あ、そっか、ベッドの数に対して少ないか。ちょ、待ってて。ここを、さっさと使える場所にしたいので、じゃあ家ここに作りますか。ここがいいかな。ここ壁にするから。すべて畑にしよう。さあちょっと大改築ですね。バリスタとタワーとタワー。さあ税金はどうかな。マイナスか。まだ何が、そっか、タワー増やしてるもんな。そりゃ増えるよね。これでマイナス13ですか。やっぱでかい家を置いた方がいいんですね。入り口を増やしますか。こうしてる間もね、特に来ないんで。おいおい、嘘だろ。今じゃないだろ、本当に。すごいタイミングだね、いつも。どっから来たの？あー、やばいやばい、ゴリラいる。ついに来たか。ゴリラ、すごいいるんだけど。5、2、4、6体か。軍隊もう一つどこにいるっけ。どっち、これか。どっからで来るかな。敵がなかなか動いてるね。こいつらは別に入れないから、あのゴリラを気にしとこう。あの巨人が、開けた場所イコール敵の入り口になるので、前回入ってこなかったしね。お、いいね、倒した。ナイス。沈めろ、そんな船。所詮はただの海賊よ。撃て、絶え間なく撃て。沈めろ、その海の底に。あっさいな。直してくれ、早く。ナイス。すごい、かなっている。
出陣、戦え、援護しろ、よし、ナイス。どうしたバイキングども、その程度か。邪魔だな、戻ろう。なんで一倍速になってる。こんな入れる場所なんてないでしょうに。ドラゴンだと。よし、広げてもいいな。これ置いてみたいね。これなんだろう、この下の方はなんだろう。これか、ツールズか。今度作ろう。あ、ブラックスミスで2個作れるんですけど、その片方のやつだね。木炭使うやつかな。帰りはしない。なんで帰るんだ。入り口あるぞ。どうしちゃってんだ。恐れをなしたな。うてうてうて、沈めてやれ。ついでに、すごい上手だな。全然当たってない気がする。これはそうだね、しばらくは大丈夫そうだな。あの巨人すら倒しましたもんね今回。前回ボロボロに負けましたからね、あいつらに。あ、全員そこから帰るのか。いやー、でも倒したいな。あ、沈んだ、ナイス。よしよし、バイキングどもにようやく見せつけたね。違うよね。これ作るか。さあ、じゃあちょっと街広げようかな。ここ、お、な、待て。なんだこいつら、気になるな。行かせよ。倒せないの。倒せないか。じゃあいいや、帰ろう。あれどうしような。残ってるんだよね、ここにね。放っときますか。じゃあずっとここに出続けるわけだよね。じゃあこれ相手の巧妙な罠だな。相手がもし次来た時にアラーム来ないんじゃないかな。もう来てますよーってなるから。さあ、どうやって広げようかな。そうだね、奥は2段にしようかな。これ上から打つためには同じ高さ以上の壁を置いちゃうと多分奥から打てなくなると思うんだよね。なんで2段とかで低く積んでいこう。さあ、一応まず畑、そしてでかい家2軒。どうしような、ちっちゃい家、うん、2段、え、ちっちゃい家でいいか。いや、そうか。とにかくこれじゃ12人だよね、これ1個あたり。ちっちゃい家2個置くよりは、こっちの方が効率はいいのか。燃えましたよ、大丈夫ですか。誰も行ってない気がするけど。ああ、治ったか。よし、じゃあとりあえず今回ここでにしよう。初めて勝った、初めて、なんだろう、全く被害なく勝ったね。今の戦いで、壊されたものは一つもないので完全な勝利と言えますね。軍隊使っての勝利じゃないからな。ちょっとこれ雲消そうかな。どっちがいいですかね。雲はこれか。んどれだ、雲、これか。これ消しときますかね。
よし。じゃあまた次回お会いしましょう。